本気で奪いに行きたい、男性にそう思わせる女性にはこんな特徴があるんです。こんにちは、大川健二です。このチャンネルでは人間の思考や行動の本質にフォーカスすることで、恋愛や仕事などあなたの日常を豊かにしていくためのアイデアやヒントを紹介しています。動画はほぼ毎日更新しています。最新の動画を見逃さないためにもチャンネルの登録をよろしくお願いします。また僕への個別具体的なご質問ご相談については僕の個別セッションまでお越しください。本気で彼女を奪いに行きたい、本気で彼女を愛し、そして彼女と結ばれたい、男性にそう思わせる女性にはいくつかの特徴があるんです。今日はその代表的なものを7つご紹介をしていこうと思います。彼があなたにどんな感情を抱くかに関係なく、あなた自身がぶれない心をどうやったら作ることができるのか、自分自身をどうやると、自分軸を、作ることができるのか、そんなお話こちらで、ご紹介をさせていただいています。下の概要欄説明欄にリンク出ています。こちらの方から、日程場所をご確認いただくとか、こちらにも同様のリンク出てますから、こちらから日程場所をご確認いただいて、こちらのセミナーにお越しいただければいいんだが、今日は男性が女性と接しながら、あ、やっぱり彼女に本気になるべきだ、俺はやっぱり彼女を奪いに行きたいな、そんな衝動に駆られてしまうのはどんな瞬間、どんな場面、そして男性にそう思わせる女性にはどんな特徴があるのか、今日はそんなお話ご紹介していこうと思っています。もちろんここでご紹介差し上げる話、全てのケースに当てはまるかというとそういうことではないので、個別具体的なご質問ご相談については僕の個別セッションにお越しいただくと、あなたの状況や環境、そして心の状態をお伺いさせていただきながら、より実践的なアドバイスをさせていただいたり、問題解決が必要であれば問題解決のためのお手伝いをさせていただくことができます。下の概要欄説明欄にリンクが出ていますので、そちらからホームページに飛んでいただくか、こちらにも同様のリンク出ています。こちらからホームページ飛んでいただいて、ご希望の日時ご入力いただいてお申し込みください。近々の日程が大変混み合っていて、ご希望の日時の予約少し取りづらくなっています。先の予定を余裕を持ってお申し込みくださいませ。ということで、今日は男性が本気で取りに行きたいぞと思ってしまう女性の特徴ということで、代表的なものを7つご紹介していきたいと思います。そのうちの1つ目はこちらです。はい、ノーと言わなさそうな女性は基本的に男の人は好きというか、ノーと言わないだろうなということが見えた時に初めて本気のスイッチが入ってしまうんですよね。これは男性女性問わず人は誰でもそうなんですが、できないとね、確信しているものに対してやる気って湧かないですよね。もう 100% 絶対無理だよね、もうこれ壁が高すぎて乗り越えられないなと思ったら全然乗り越えようなんて気にならないじゃないですか。でも頑張ったら乗り越えられる、本気になったらこれ結構いけるかもしれないぞ、そんなことが自分の中でね、確信として出来上がった時にやる気って湧くんですよね。目の前にいるあなたが頑張って私を口説いてくれたら、あなたのものになってもいいよ、私あなたのことに結構好きなんよ、だからグイグイ来たら私断らないよ、ということを示してあげる。そうすると、お、なんだ、頑張ればいけるんか、よし、じゃあここはちょっと本気のスイッチ入れたぞという気持ちになって、あなたに対してね、ガシガシとアプローチをしだしてくるというお話なんです。だ、最初からね、いやいや、もう無理無理、ああ、もうあんたなんか全然ダメみたいな雰囲気出しちゃうと、それだけでね、気持ちいいだっていうふうに落ちてしまう。どういう見せ方をね、するかっていうのは、それはいろんな問題があると思います。どういうふうにするとね、好意をそれとなく伝えられるかみたいな、その辺のアプローチの仕方についてはね、こういうお話の中でご紹介差し上げていると思うので、これはね、女性がこう男性に対して好意をうまく伝える方法みたいなお話、ご紹介させていただいています。こちらに画像が出ていて、こちらにリンク先も出てますし、関連する動画は他にもいくつかご紹介差し上げているので、チャンネルご登録いただいてね、合わせてご覧になっていただければいいんだが、どんな場面で男性がね、本気になるか、本気でね、取りに行ったらぞっていう気持ちになるかというと、やっぱりこう行けると思える時なので、だから全然ね、来てくれていいよ、私なんだったらね、あんたのことを好きだし、本当に来てくれたら全然 OK よ、そのためにはね、壁を作らず、彼との距離をね、できるだけ近くにありますよということを見せていくような、コミュニケーションの取り方っていうのは結構重要にもなっていくので、別にあなたがね、彼に本気で口説かれても困るし、本気で来られたら困るっていうんだったら、もうね、全然無理、全く近寄ってこないでねということで、シャッター閉めちゃえばいいだけの話ではあるんだが、本気になってほしいなっていう時には、もうシャッターをね、ちゃんと開けてもらって、頑張れば全然いらっしゃいというふうに言いますということを見せてあげると、彼はそれで本気になる、そんなお話でした。さあ、そして、2番目こちらです。はい、競合がね、
いないお相手なんですよね。まあ、競合、この場合はまあ別に、ね、あなたの身の前にあなたにアプローチをするような男性がいくらいてもいいんだけども、まあ、絶対ね俺勝てるよねっていうことが確信得られた時に男性はグイグイ行きたいんです。まあ、先ほど申し上げたようにね、負け戦はどうしてもね行きたくないじゃないですか。明らかに自分よりも社会的な立ち位置がまあ高いところにいてね、でおまけにその周りもね男性が自分よりも結構ねハイスペックな男子が周りにいっぱいいると、まあ、あなたが彼らに対してどう思うかということは関係なく、まあ、彼から見た時にあちょっと彼女の周りにいる人たちに俺負けちゃうわ、他の男に後々ね今はこっち向いてくれたとしてもまあ気持ち移っちゃうんだろうなということで、まあ、弱押しになってしまうことがある。まあ、だからそれだけでね、いや別に俺なんかより他にいい人いるでしょ、いや俺よりもね他に多分もっとね、まあ、身の回りにいらっしゃる方の方がふさわしいんじゃないですかということで、まあ結構割と本気でね男性は、まあ、女性に対してどうこうよりも女性の周りにいらっしゃる男性との比較でね、ゴーサインを出そうか出すまいかということを自分で決めてしまう節があるので、あ全然私の周りね全然男の子いないよとかね、いや私の周りにいる男の子はまあ割とねあんたと比べたら全然あのそんなねそれほどの男の人じゃないしあんたが一番ええよみたいなことをまあちょいちょい言っといてあげると、あ何これは何勝負すれば勝てるっていうこと、何他全員出し抜けるってことが、じゃあここはちょっとスイッチ入れるということで、まあそこでね競合がいないことが分かる、まあ絶対勝てるっていうことがね分かると、まああなたに対して本気になると。だから今言ったように、いや私の周りはねあんたなんかでいい男いっぱいおるんよ、いや全然年収も社会的地位もねもう学歴も条件も全然いいからもう話にならないということを言うと、いや分かりました、じゃあそちらへということに、まあ、なってしまうので、まあ、そこはね、まあそんな風に考えていただくといいのではないでしょうか。さあそして、3番目こちらですね。はい、まあ、これは当たり前ですね、条件がお互い合致できるということですよね。まあ、お互い求めているものが、まあ、合う、まあ、それはもう完全に条件面ですよね。まあ、住んでるところが近い人がいいなとかね、まあ、距離がある人がいいなとか、まあ、こういう仕事やってる人がいいなとかね、まあ、ご年齢は、ね、このぐらいの人がいいなとか、まあそうね、まあ、長男がいいとか悪いとかさ、みんな求めている条件みたいなものがあったりするじゃないですか。それがいいとか悪いとかではなくてね、その人が求めている条件と、まあ、お相手が求めている条件がやっぱり重なった時に合致する。しかもそこそこねいい年をした男と女、みんないろんなものを背負っていて、いろんな条件がそれぞれあって、そしてその中でまた性格とかね考え方とかあったりするわけじゃないですか。なかなかねぴったんこ条件が合う人ってあなたから見てもそうそういないと思うし、まあ男の人から見てもねそうそういないんですよね。まあいい人とか条件が素晴らしいなと思う人はいるけども、自分が求めているものと合う、そして相手も求めているものに対して自分が合うっていう、そこまでの人ってそうそういないですよね。まあそれは会えばその瞬間にスイッチ入るでしょう。いやもう他にいないからもうここしかいない、ここに勝負かけるしかないだろうと、まあいいことでまあグイグイ行くことになったりもするので、まあこのあたりはね誰がいいとか悪いとかっていうよりはもう完全にお互い求めているものの違いであったりするから、まあある程度ねお相手がどういうものを求めていて、あなたがまあねどういうものを求めていてね、そしてそれぞれがどういう立場にいるのかなんて話を、まあ早い段階でお互いが机の上にねバーンとこう出し合ってしまうと、そこで合致すればねドーンと来るし、まあ合わなければ合わないで別にそれは彼はね去っていくかもしれないし、あなたの方からいや無理っていう話になるかもしれないから、まあ、そこは何とも言いようがないところではあるが、まあ、ただ合致すればね、それだけでそれは多分あなたもねスイッチ入るだろうし彼もスイッチ入るだろうし、まあ、そこでねうまくいくことが多いよねというそんなお話でした。さあそして4番目こちらです。はい、これもね男女ともにだと思います。ただ男性は特にそう、自己重要感が満たされるということですよね。自己重要感つまり、まあ、自分をね必要とされている感じであるとか、まあ、自分がね、まあ、役に立てている感じとか、まあ、自分ってね結構イケてるやつなんだよねというような、まあ、自尊心がくすぐられるまではいかないんだが、まあなんかね彼女の役に立ててるし俺ってね彼女のにとって存在していていい男なんだよねっていうことが、まあ、思える。だからこのあたりの話はこのチャンネルではね、何度も申し上げてるんですけど、やっぱりこう頼ってくれるとか、まあ、求めてくれるとか、だからあなたの方からねちょっと力貸してほしいんだとか、私ちょっとこういうところ至らないところがあるからそこはねあなたの力発揮してほしいんだって言って、まあ、彼がその通り発揮をして、そしてあなたがそれをねわーすごい、やっぱりあんたがいてくれてよかった、やっぱりあんたに本当助けられてるわ、いや本当にねあんたがいるから生きていける、あんたは本当に私を支えてくれてるみたいなことをまあ言ってくれる。
もちろんそれは今言ったように単におだてて言うだけではなくて、現実にね、あなたが彼にそれを求めて、彼がそれに応えて、その結果としてあなたが褒めてくれるというね、まあ、その循環が回り始めていると、そこにいるだけでやっぱり彼は俺の存在価値はここにありと思うことになるので、まあ、そこから離れていかないし、まあ、そういう人ってとっても大事だし、身近に置いておきたいんでね、何が何でも手に入れたいと、まあ、それは思います、それは男女ともにそうかもしれないし、まあ、でもこれは異性関係ということだけではなくてね、やっぱり同性関係でも、まあ、自分自身のね、こう自己自由感を満たしてくれる人と仲良くなりたいし、そういう関係ってね、いろんなところに作っていきたいなと思いますよね。まあ、だからそういう意味ではね、あなたの方も、彼に対して、まあ、もうちょっとね、こう頼ってみるとか、彼の力が発揮できるようなことを、まあ、彼に対して提案してみていただくと、彼はそれをね、やって、そしてあなたに対して、まあ、強い、まあ、愛情を注ぐようになるという話、ここでねご紹介させていただきたいと思います。こちらに画像が出ていて、こちらにリンク先もあるんで、まあ、このあたりちょっと参考にしていただきながら、彼の自己自由感を満たしてあげよう、まあ、彼にね活躍の場を作ってあげよう、そしてそれをさらに持ち上げてあげようぐらいの気持ちで接していただくと、彼のスイッチはオンに入っていくというお話です。さあ、そして5番目です。はい、相互の信頼と尊敬ですね。まあ、一個前の話とね関連するんですけど、まあ、やっぱり人と人、男と女、そこに何があるかというと、恋愛感情だけじゃなくて、やっぱり人間同士としての付き合いもあったりするわけじゃないですか。恋愛感情ってね、どうしても時間とともに、まあ、少なくなっていくというか、下がっていくことは、これはもう否めないというかね、まあ、どんなご関係でもそうなんです。死ぬまでラブラブでいられるかって言ったら、まあ、そうでもなかったりしますよね。でも死ぬまでお互い尊敬し信頼し合うことはできるんですよね。恋愛関係じゃ仮になかったとしてもね、人間関係として続けていくことは絶対できたりするわけじゃないですか。そこでね、やっぱり人として尊敬できる、あなたのその生き方とかね、考え方とか、まあ、価値観とかいろんなものがあると思います。そして、彼女は絶対俺を裏切らないだろうな、人として、そういう信頼感、そして自分がそう思うだけではなくて、あなたにもそう思ってもらえてるという実感ですよね。あ、俺ってやっぱり尊敬してもらえてるんだ、あ、彼女だけは、他の人はね、みんな俺疑ってるかもしれないけど、彼女は本当に最後の最後まで俺を信じてくれてるよな、ということが、まあ、感じられる。それはお互いがね、そう思うことができた時に、やっぱりその関係ってね、大事ですよ。今も言ったように、男と女の関係かっていうよりも、もう人と人との関係としてね、この関係って絶対続けていきたいなと思うし、そしてそれがね、プラス男女の関係になっていく。いけばもう最強の組み合わせだったりするんでね、これはもう絶対にね、何が何でも手に入れたいと、まあ、本気で取りに行くぞと、多少ね痛い思いをしてでも俺のものになってくれという気持ちであなたに接することができるようになっていくので、まあ、何をもって尊敬というか、まあ、どういうところからね信頼が生まれていくかっていうのは、またね個別具体的に見ていけばいろんな考え方があるんでしょうけど、まあ、少なからずでもタイプだからとかね、タイプじゃないからということだけではなくて、やっぱり人として尊敬し信頼し、お互いがそう思い合えているかどうか、そしてそう思い合えるお相手のことを、まあ、男性はねやっぱり絶対手放したくない、まあ、女性もね間違いなくそういう人を手放したくないんですけど、女性はプラスそこに、まあ、ドキドキさせてくれる何かみたいなものを求めるんですけど、男の人はそれ以上にどちらかというと尊敬とか信頼の方が、ね、強いですよという、そんなお話でした。さあ、そして、6番目こちらですね。はい、投資が未回収のケースですよね。彼があなたに、まあ、お金であるとかね、まあ、時間であるとか、まあ、労力、まあ、いろんなものをあなたに投資をしました、使いました、しかしそれが未回収になっているケースですよね。だからあなたのために時間を使った、お金を使った、俺はね君のことは本当に好きなんだと、俺は君と仲良くなりたいんだということで頑張ってお金使いましたとかね、頑張って、ね体力を使いましたとか、まあね、豪華なレストランに連れてきましたとかね、まあ、そういうことをやりましたと。だけどあなたが付き合ってくれそうなんだけど付き合ってくれないと、まあ、一番目にも言いましたよね。絶対ノーと言わなそうなんです。でもイエスは返ってこない。いや、これ一体何なんだと。これはちょっとここまでね投資をした以上はもっともっとちょっと投資をしないと回収しきれないぞということで、さらに投資をしてしまうというね、まあいわゆるね、サンクコストですよね、もう未回収というか、もう回収できないってことは分かりきってるんだけど、でも投資してしまった分それを回収したくてまた無駄な投資を増やしていくというね、まあ、こういう悪循環に入ってしまっていると、まあその間何も考えていないんでね、もうあなたを奪いに行きたいというよりは、まあ、どちらかというとね投資した分を回収したいという、なんとなくこう無意識の欲求に従ってあなたに対して、積極果敢にね
まあ、アプローチをするようになっていくと、まあ、人は誰であれ男性も女性もそうなんですが、いわゆる得失は公平にしたいんです。得した分、そして失った分、これをせめて、ね、ゼロにしたい、できればプラスにしたいんですよ。でもマイナスでは終わりたくないから、マイナスになってしまっているものをプラスにするためにあなたを奪いに行くぞというね、まあ、気持ちになっていくことがあるので、まあ、だから、まあ、これもね、あんまりやりすぎると嫌われたりするし、どっかでね彼もプツンと切れて、そのままさよならっていう風にされてしまうことがあるんだけども、まあ、何か彼がね頑張ってくれたからすぐに OK って出すんじゃなくて、いやもうちょっと頑張ってほしいなとかね、いやもうちょっとね、なんかお金使ってくれたり時間使ってくれたりすると気持ちぐらつくかもみたいなことを言っとくと、まあ、彼はねやんやんやんやっていう風に、まあ、やってきて、あなたに対して本気でね奪いたいスイッチが入っていくと、まあ、いうお話です。まあ、ちょっと駆け引きめいていてね、あんまりやり方としては好ましいことではないんだが、まあ、考え方としてね押さえておくといいのかなというお話でした。さあ、そして最後7番目こちらです。はい、タイミングがねいい場合ですよね。まあ、言っちゃうとね、もう本当にね身も蓋もないっちゃ身も蓋もないんですけどね、みんな忙しいし、みんないろんな事情があったりするんでね、気持ちが恋愛モードに入る場合もあるし、まあ、そうじゃない場合もある。それは彼だけの問題じゃなくてね、あなたもそうだと思うんです。ちょっとパートナー欲しいなとか、誰かとね仲良くなりたいなって思ってる時もあるでしょうし、まあそういうのはちょっと今はいいや、ちょっと今それどころじゃないしって思ってしまうこともあるかもしれない。いや、むしろしばらく一人でいたいなと思ってしまう時だってね、それはありますよ。それはあなたにそういうことがあるように、まあ彼にもそういう時期があったりする。気持ちこっち向いてないというか、まあいわゆる恋愛モードみたいなところにスイッチ入ってない人にさ、やいのやいの言っても、それはもう無理でしょうよと、まあ、いうお話なんです。あなたがねパートナー欲しいなと思う気持ちがあって、彼に対して少なからずの好意を見せている、そして彼もパートナー欲しいなというタイミングがあって、あなたに対して好意を持って好意を寄せていると、まあ、いう時であればね、それはガンガンいくんです。しかしそうじゃない時は何言っても無理と。まあ、だからこればっかりは本当にね、こと先でどうこうしようとしたところでさ、どうにもなんないことってどうにもなんなかったりするんでね、まあちょっと時間をあげて待つとか、彼がね、まあ、こっち向いてくれる時まで、まあ、少し時間をかけるとかね、まあ、いろんな考え方があると思いますが、ただこればっかりは本当にお互いのタイミングだったりするから、まあ、それをご縁と言ってしまえばねご縁なのかもしれないし、相性と言ってしまえばね相性というのかもしれない。どっちがいいとか悪いとか、何をしたとかしないとかではなくて、タイミングによってね、やっぱり本気のスイッチが入る時もあるし、入らない時もあるし、入れられる時もあれば入れられない時もある。そして彼がそうであるように、あなたがそうである、お互いのそのタイミングがあった時に彼はあなたに対して本気になっていく。まあ、それがだからご縁かどうかっていうお話はね、こういう動画の中でもご紹介差し上げてるんでね、まあ、このあたりのお話もご参考にしていただくといいのかなと思います。こちらに画像が出ていますが、こちらにリンクが出てます。このあたりをねちょっと見ていただいて、まあ、ご縁があるんかないんかとかね、まあ、彼があなたに対して、まあ、気持ちあるんかないんかとかね、ちょっとタイミングずれてるけど、ひょっとしてでも気持ちだけは持ってくれてるかななんていうこともね、まあ、ちょっと考えていただきながら、まあ、お互いの状況環境をよくよく見てみていただいて、スイッチが今は無理だったらちょっと開けて、そしてまたそのタイミングでスイッチが入れてくれそうだなっていう時に、まあ、あなたの方もスイッチを入れてみていただくというふうに考えていただくといいのではないでしょうか。ということで全7項目ご紹介をさせていただきました。まあ、この一つ一つをねさらに掘り下げればもっと長い話になっていくんですが、まあ、おおよそねやっぱりこういう条件が整っているというか、まあ、こういうアプローチをされると、まあ大体の男性はねその女性を奪いに行きたいなっていうことはあるでしょうと。もちろんだからそれでね、最後7番目の方にも言ったように、まあ、お相手が既婚者であるとかさ、まあ、お互いがね、ちょっとこうねそういう関係になっちゃあかん関係だったりするときには、さすがにこの通りじゃない場合もあるし、その大前提としてはね、お互いある程度人間関係ができていますよとか、お互い恋愛対象として見たときに、その守備範囲というかね許容範囲の中に入っていますよという、まあ、前提があった上で、まあ、こういうアプローチをしていただくと、まあ、あとはタイミング次第でね、7番目に向いてのタイミング次第で彼はあなたに対して本気のスイッチを入れてね、何が何でも取り行くぞ、奪いに行きたいという衝動に駆られてあなたを口説きに行くというお話なんで、あとはそれに対してね、まあそれを受け入れるのか、まあ、いなしてかわすのかはあなた次第ということになるのではないでしょうか。現場からは以上です。